アイルランドについての手紙。1、私は本当はアイルランドへ行ってアイルランドからの手紙を書きたかったのだが、結局そこへ行くには惨めにもほんの数時間しか割り当てられないようだ。なぜそこへ行かれないのか私にもまるっきりわからない。そうなるのはアイルランド問題、つまりアイルランドについての質問のなせる罪だと思う。私はほとんど会う人ごとに、イングランド人にもスコットランド人にもウェールズの原住民キムル人にもゲール人にもアイルランドについて質問してみた。その人たちにアイルランドで何を見るべきか、どちらへ向かうべきかを尋ねたのだ。この質問は相手にとって何か不愉快であるらしく思われる。みんなオックスフォードかシェイクスピアゆかりの地ストラットフォード・オン・エイボンか海辺の温泉場へ行った方が良いと私に言った。私の好奇心はそれでますます強く燃え上がった。北の方へ行きなさい、一人が私に忠告した。西の方へ行きなさい、もう一人が何か熱意のない言い方で進めた。南の方へ行きなさい、三番目が言った。私はそこへ行ったことがないのだが、でもあなたがそちらへ行きたいのなら。2問い、私はアイルランドをちょっと見たいと思っています。ご意見はいかがですか。答え、あーえー、おーおーえ。問い、何ですか。答え、あそこは全く形勢不穏だということです。問い、そんなに悪いのですか。答え、それにあそこではよく橋が風に持っていかれて列車が通ると。問い、どの列車も空中に舞い上がるのですか。答え、幾分不確かに。いえ、どの列車もというわけではありません。お分かりですか。ベルファストへおいでなさい。あそこはだいたいここと同じようなところです。3、バーナード・ショー氏はその時アイルランドでただ一つの特別な場所を勧めてくれた。それは南の方にある小さな島で、その名前は忘れてしまった。その島には心身ともにとても立派な人たちがいるそうだ。残念ながらと少子は付け加えた。今行った島には上陸することができないのです。4、よろしい、それではアイルランドを自分の手の上で見てやろう。アイルランドの案内書を何か買って、いくつかきれいな場所を選んで、アイルランドからの手紙を書いてやろう。グラスゴーを皮切りにしてあらゆる本屋を回り、アイルランドの案内書を買おうとする。しかし本屋の人は危ない危ないというように頭を振る。いや、アイルランドの案内書はない。コーンウォールとダッカリー、スノードンとウェンブリーの博覧会の案内書はあるが、たまたまアイルランドについては全く何も。ソーリー、お気の毒だが全くない。私たちはあそこへは行かないのです。5、アイルランドへ実際に行くには惨めにも数時間しか当てられない。それでも教えていただきたい。全く理由もなしに、無駄に、私にしてみればこの国が包まれている恐ろしい秘密を投げ捨てるべきだろうか。これからも私は時々愛と喜びを持ってアイルランドの地図を見るだろう。ほら、これは私が自分でベールを剥がしてやらなかった国だよ。